無沙汰してます。ちょっと小ぶりになってるの。はじゃあ、めっちゃ綺麗。しかし。ねえ。すごい。あ、なるほどね。なんか連結しとる。ちょっとちゃんと口をねな。下すぎる。ここ？いや、ここは違うでしょ。あ、いい。ここ。いいや。こや。いいの。ああ、さっきの人が。ああ、そうだ。いいの。いや、向こうか。あ、綺麗。こや。ここ？ここかな。ここまでですよね。いや、あそこまで。看板のとこまで。看板の端っこまで。おはい。今少し離されて、お。この縦のラインで。この車が通るスパークで止まれば、このぐらいまで前まで。はい。おお、ひどい。さすが。いいね。お世話になります。はい、お願いします。安かったです。5000円ぐらいかな。一応テクニカルコットン。鳩目が1、2、3、4、5、6、7、8、9、10箇所あるので、変則針も可能かと思われます。割としっかりしたタープですね。はい。タープ、でリビングルームで、ロゴスのテントで、僕のワンルームで、嫁さんが車中泊仕様です。車中泊仕様は焼き毛布、シュラフ、こんな感じでやってます。しかし霧がすごい。焚き火できるかな。僕のワンルームはロゴスティピーのアウターに、コット
ローコットをインしてやろうと思います。はい。今日のメニューは何ですか？キムチ鍋です。キムチ鍋。キムチ鍋です。ちょっととりあえず肉を全部入れちゃった。でかいよね、やっぱ。頭でかい。牡蠣大丈夫かね。もうちょっと入れてた。生牡蠣用やろ？いやいやいや、加熱用。生牡蠣の加熱用。よかった。いい感じ。見当たらぬ。でも入っとったりするやん。パパが洗うけんさ、すすいで。洗い物しとるけん、すすいでいって。D サイド。元もね。他に別にあればいい。接種完了です。
帰るときは晴れてくれましたけど、雲海は今日も残念ながら巡り合えませんでした。